が生前完成させた塔の最上部にあった。これガウディが実験のために試作したという金である。それにしても奇妙な形、教会の金のイメージとはほど遠い。この青銅製の筒がガウディの金だというのか。一枚のイラストが見つかった。ガウディの協力者であったマタマラが描いたイラストである。そこには小塔に筒状の金を吊るして実験している様子が描かれている。一体どんな音がしたのか。一番上のところで引っ掛けっていうかこう吊り下げるようになってるんだ。それで下側が太さ全然変わってなくてきて、裾だけちょっと広がってるだけなのね。誰か棒ない？1メーターぐらいのやつでいいから棒持ってない？小塔が楽器だなんて知らない世界中の観光客がたくさん。ちょっと自慢な気分。ガウディはサグラダ・ファミリアは調和の世界だと言った。それは何を意味してるんだろう。強さとデザインの調和、神と人間、人と自然、現実逃避目。あったかい。いくつかの謎は解けました。でも
どうしても解けない謎があります。ガウディはどうして音楽を奏でたかったのでしょうか。きっと答えは、バルセロナの日常の風景ともなった。